暗室。皆さんは学校の七不思議なるものを覚えているだろうか。学校にまつわる怪談が七つあって、全部知ってしまうと死ぬとか、そんな類のものである。俺の通っていた小学校にも七不思議があった。ただ、大概は全く信憑性のない、というより既存の話を羅列しただけのものだった。トイレの花子さんとか、理科室の人体模型とか、赤マントとかね。しかし、そんな我が母校に一つだけオリジナルの七不思議があった。それが、これから話す暗室の話である。今でも俺は、この事件がトラウマで、真っ暗な部屋では寝れない。さて、その暗室の話とは、超簡単にまとめると、午後3時35分に、その部屋の中からノックするような音が聞こえる。これにノックを返してしまうと、暗室の中に引きずり込まれる。というものなんだが、その詳細を話す。昔、まだ体罰なんかが普通に実施されていた頃、この小学校にとても厳しい立花という先生がいた。立花先生は授業中にうるさくしたり、何かいけないことをした児童を罰するとき、決まってある部屋に閉じ込めるということをした。その部屋は特別な暗室で、窓はなく、ドアも小窓のついていない鉄製のもので、内側に鍵がついていなかった。このため、児童を中に閉じ込めると、外から鍵を開けない限り、外に出ることはできない。照明のスイッチは外にあるため、完全な暗闇の中に放置されることになる。小学生にしてみれば、この罰はかなり厳しく、酷なものであった。ある時、立花先生が叱った児童の中に、暗所恐怖症の男の子がいた。立花先生はいつものように、この子を暗室に閉じ込めようとしたが、少年は狂ったように暴れて、なかなかうまくいかない。それでも、なんとか無理やり部屋に押し込んで、鍵をかけると、中からドアを、ドンドンと、激しく叩く音がした。立花先生は、そのまま、何事もなかったかのように、仕事に戻った。ようやく、立花先生が、少年を解放しに行くと、部屋の中央で、彼は、冷たくなっていた。少年は、ショックで嘔吐しており、その際に、喉が詰まり、窒息死していたのだ。当然、子供の両親は、学校と立花先生を激しく糾弾し、結局、先生は、小学校を辞めることとなった。立花先生が辞めた後、その暗室が使われることはなくなった。児童も他の先生たちも気味悪がって近寄ることすらしない。やがてその部屋の存在すら忘れられかけた頃、ある日を境に部屋から凄まじい不臭が発せられるようになった。立花先生を知る何人かの教職員はまさかと思い、児童が全員帰宅した後で部屋を開けた。案の定、
そこには首をつって天井からぶら下がる腐乱した立花先生の遺体があった。床には遺書、自殺だった。しかし、一つだけ奇妙なことがあった。先ほど説明したように、この部屋には内側に鍵がない。にもかかわらず、部屋の鍵は閉まっていたのである。そんな奇妙な自殺騒動が収まらぬうちに、今度は学校中で不気味な噂が流れ出した。ある時刻になると、あの部屋のドアがバンバンとものすごい勢いで内側から叩かれている。実際、児童だけでなく、先生や用務員の人たちの中にもこれを体験した人はおり、特に同じ1階に休憩室のある用務員の人たちはかなり怯えていた。そしてついにある日、犠牲者が出た。校舎内で吉田という児童が忽然と姿を消したのである。1時間後、彼は全身を震わせながら暗室のドアの前に座り込んでいた。その体からはひどい腐臭がした。以来、あの部屋では死んだ少年が閉じ込められた時刻、すなわち3時35分になるとドアを激しく叩く音がし、それに応えてしまうと中に引きずり込まれ閉じ込められてしまうという噂が児童たちの間で囁かれるようになったのである。さて、話を俺の小学生時代に戻そう。実を言うと、この暗室、俺が小学校に上がった頃にはすでに存在しない部屋となっていた。いや、別に取り壊されたとか、そういうことじゃない。ただ、暗室のドアがあったと思わしき場所は、コンクリートで完全に塞がれ、壁と同じように塗られていた。もちろん、学校の間取り図にも、暗室らしき部屋の存在は、記されていない。文字通り、存在しない部屋というわけだ。知らない人から見れば、ドアがあった場所など、ただの壁である。ただ、後から塞いだドアの跡は、よく見れば、はっきりと分かったし、実際、他の児童たちの間でも、その場所は有名だった。そんな存在しない部屋の正体をつかもうなどと少々無茶な提案をしてきたのは、当時の俺の友達で小学生の文在でオカルト好きという変人の堀川という女の子だった。堀川曰く、何かあった時に男手があった方が心強いからということらしい。別に、俺そんなに頑強な少年じゃなかったけどね。俺自身は特にその話自体に興味はなかったのだが、なんとなく二つ返事でオッケーしてしまった。こうして謎の部屋の正体をつかむべく、俺と堀川は動き出したわけである。壁の向こうからノックのような音が聞こえてくるのが3時35分だったため、俺たちは語源で授業が終わる日を選んで実行することにした。ノックが聞こえるかどうかを確かめ、聞こえたらそれに答えてみようというのが堀川の意見だった。おいおい、それってまずいんじゃなかったっけ？と俺。
そのためにあんたを呼んだんでしょ?と、堀川。そして、あっという間に時間は過ぎ、3時35分になった。と、同時に、俺と堀川が、おっと、小さくつぶやく。どん、どんどん、どん。かすかに壁の向こうから音がする。ノックと形容するには激しすぎる。むしろ中に閉じ込められた少年が死に物狂いで助けを求めるかのような。音に聞き入ったまま動けずにいると、堀川がいつの間にか壁の正面に立っていた。右手を軽く上げる。おい!という俺の制止は無視され、堀川は2、3度軽く壁をノックする。途端にピタッと音が止んだ。放課後の廊下に静寂が戻る。奇妙に感じるほどの静寂が。と、次の瞬間、壁が真っ黒になっていた。いや、コンクリートの壁が、そしてその奥にあるはずのドアが消失していた。真っ黒に見えたのは中にある、いや、あったかもしれない部屋が完全な闇だったからだ。外からの光すら飲み込んでしまう闇。何年も、いや、何十年もの間、決して光が当たることのなかった部屋と、そこに閉じ込められていた何かの洞窟。闇の奥底から響いてくる壮絶な悲鳴と、堀川の悲鳴が聞こえてきたのは、ほぼ同じタイミングだった。堀川は部屋に引きずり込まれそうになっていた。闇の淵から堀川の足を掴んでいるのは、腐乱した手。成人男性の手だ。堀川も、俺も、そして闇の中の何かも、悲鳴を上げ、絶叫していた。しかし、他の大人たちが駆けつけてくる気配はない。あるいは、宣告の静寂の時点で、おかしいと気づくべきだったのかもしれない。しかし、そんなことを考えている余裕はなかった。何しろ、目の前で堀川が引きずり込まれようとしているのだ。形容しがたい恐怖が俺を襲った。とっさに堀川の腕をつかみ、逆に引っ張った。足と腕の引っ張り合い。当然、堀川は痛そうで、そして、怖そうな顔をしていた。やがて、男の腕は、ふくらはぎからくるぶしへと滑り、足首をつかんだかと思うと、今度は靴をつかみ、最後には、靴が、足から抜けて闇の中へと吸い込まれていった。洞窟が破壊的なまでに強くなった気がした。そして気がつくと、俺と堀川はコンクリートで塞がれた、かつて部屋があったかもしれない場所の前で二人して泣いていた。時刻は3時36分。どうやら二人とも運よく引きずり込まれずに済んだようだった。堀川の靴は片方なくなっていたが、二人して泣きまくっているのに気がついた用務員のおばさんが俺たちに近づいてきた。そして俺たちから数メートルほどのところで、ふと
立ち止まって顔をしかめたかと思うと、今度はみるみるうちに顔が青ざめていく。そして大急ぎで職員室へとかけていき、やがて俺たちの周りは人でいっぱいになった。その後のことは俺もよく覚えていない。大泣きしていたし、周りの人たちは何やら騒ぎまくってるし、ただすぐに温かい飲み物が差し出されて、それ飲んで安心したのは覚えてる。あと救急車で病院に運ばれたことも。俺と堀川はしばらくの間入院することになった。外傷は二人ともなかったが、精神のケアのためだ。入院中、担任の先生と両親、それから年配の男の人が面会に来た。担任は男を、昔小学校にいた先生だよ、と紹介した。両親はすでに話を聞かされているらしく、男が話を始めると、そそくさと部屋から出て行った。彼は、俺と堀川に、俺たちの見たものは、おそらく現実だということ。しかし、きっと夢や幻と考えた方が、この先悩んだり苦しんだりしなくて済むだろうから、そう考えなさい、ということ。もう、面白半分で、あの部屋で起こったことを語ってはいけないということ。そして、あの部屋で一体何が起こったのか、そのすべてを話してくれた。俺たちは神妙になってその話を聞き、そして、彼の言葉通り、その後学校に戻っても、二度と暗室に近寄ることもしなければ、話すこともしなかった。それで、この話はおしまい。ちなみに、俺は中学からは東京の方に引っ越して、そのまま高校も大学も東京の学校に行ったので、その後、あの暗室がどうなったのかは知らない。ただ、最近、その小学校の名前で調べてみたら、校舎の様相が俺のいた頃と完全に変わっていたので、多分改装したか、あるいは校舎を移したかなんかしたんだと思う。ただ、未だに真っ暗闇な部屋は怖い。さすがに当時ほどではなくなったけどね。あと、堀川曰く、あれはとにかく寒くて寒くて仕方がなかったんだそうだ。あ、ちなみに七不思議で語られている部屋の噂に関する真偽のほどは俺も知らん。ただ、その部屋で児童が死んだってのは確かみたい。閉じ込められた少年の恨みが立花先生も巻き込んだのか、それとも元から何か良くない部屋だったのか、あるいはその両方かもしれない。と、午後3時35分にその部屋の中からノックするような音が聞こえる。これにノックを返してしまうと、暗室の中に引きずり込まれる。というものなんだが、その詳細を話す。昔、まだ体罰なんかが普通に実施されていた頃、この小学校にとても厳しい立花という先生がいた。立花先生は、授業中にうるさくしたり、何かいけないことをした児童を罰するとき、決まって
ある部屋に閉じ込めるということをした。その部屋は特別な暗室で、窓はなく、ドアも小窓のついていない鉄製のもので、内側に鍵がついていなかった。このため、児童を中に閉じ込めると、外から鍵を開けない限り、外に出ることはできない。照明のスイッチは外にあるため、完全な暗闇の中に放置されることになる。小学生にしてみれば、この罰はかなり厳しく、酷なものであった。ある時、立花先生が叱った児童の中に、暗所恐怖症の男の子がいた。立花先生はいつものようにこの子を暗室に閉じ込めようとしたが、少年は狂ったように暴れてなかなかうまくいかない。それでもなんとか無理やり部屋に押し込んで鍵をかける。暗室。皆さんは学校の七不思議なるものを覚えているだろうか。学校にまつわる怪談が七つあって、全部知ってしまうと死ぬとか、そんな類のものである。俺の通っていた小学校にも七不思議があった。ただ、大概は、全く信憑性のない、というより、既存の話を羅列しただけのものだった。トイレの花子さんとか、理科室の人体模型とか、赤マントとかね。しかし、そんな我が母校に、一つだけ、オリジナルの七不思議があった。それが、これから話す、暗室の話である。今でも俺はこの事件がトラウマで真っ暗な部屋では寝れない。さて、その暗室の話とは超簡単にまとめる。